でも中途半端な覚悟を勝手に決めていたせいで、実際に経験したことに適応できなかった。臆病な人、勇敢な人、楽観的な人、その日暮らしの人、夢を持った人、徴兵の広告を見て心からカティアのために尽くしたいと思う人、みんなが平等に戦場に立ち、平等に命を落とす。それこそが心から嫌悪する理由だ。どうだ、傷は良くなったか？わかりません、隊長。今朝から下半身の感覚もなくて。私の目が確かなら、君の足はまだ胴体にくっついているが、左手は助からないかもしれない。でも入隊時の契約通り、帰ったら義肢の手術を受けられる。だから自分を追い詰めないでくれ。きっと良くなる。上層部に良心があれば勲章がもらえるかもしれないな。現在の分厚い皮膚に傷を残したからっすか？それだけじゃない。昨日はひどかった。現在はブリーフィングで聞いていたより活発で、主力になるはずのドライバーが途中で足止めを食らった。我が隊で生き残った者はごくわずかだ。それに君はあの時通信チャンネルで現在に死ねと言った唯一の若者だ。私が上層部なら君に勲章を与えるだろう。からかわないでくださいよ、隊長。本気なんだがな。君がここに放り込まれた時、隊を率いていたジジイたちがウイスキー3本で賭けをした。この中で戦場を半年も生き延びられる者はいないってな。君は2年生き延びただけでなく、あと数日寝ていれば家に帰れるんだ。これで故郷に錦を飾れる。自分をもっと評価してやるんだ。じゃあ他の部隊に配属された同期たちは？わからない。聞いてないからな。知っての通り、私は人付き合いが悪い。家に帰るのか。行きつけの店がいくつかあったけど、どうなったかな。君は確かボロトネイ出身だったか？ええ、静かなことだけが取り柄の小さな町っすよ。でも俺が入隊した年にセイレーンの投資を誘致したみたいで、今頃は工場が建ってるかもしれませんね。大企業が好きじゃないのか？そんな大げさな話じゃありませんよ。兄は数年前工場の事故で片手を失って精錬製の手を使っていますし、でもあいつらが工場を建てる時に俺の行きつけの食堂を潰してたら文句を言うでしょうね。隊長は退役後どこへ行きたいか考えたことがありますか？ないな。私にとっては退役なんてはるか遠くにあることだ。とにかく故郷以外の場所だろうな。すまない。中隊長に呼ばれているみたいだ。帰りの列車が数日のうちに来るだろう。よく休んでくれ。時間があったらまた来る。隊長。なんだ？今何時っすか？午後1時20分だ。どうした？看護師に食事を持ってきてほしいのか？いえ、ただ以前ならこの時間隊長はアリオ社の病室にいました。今日はどうして？隊長？聞かないでほしい、ニコライ。今はゆっくり休んで家に帰るんだ。そうすれば落ち着いて眠れない生活ともおさらばだ。君はもう戦場に囚われる必要はない。だから
わないでくれ。そこで第六戦車部隊の死傷状況を考慮すると、今は通常の再編成が難しい。大隊本部の意見は、君の移動は今後2日以内に岩の場注意。すみません、ぼんやりしていました。待機中にするべき業務はありますか？必要ない。第二戦車部隊がこのエリアの警戒任務を引き継いだ。君はただ上の命令を待っていればいい。はっ。今から言うことは上司としてではない。あの戦場で死傷者が出たのは君のせいじゃない。私は現在と何度も渡り合ってきたが、あのような地獄はそうあるものではない。君は十分によくやった。でも生き残ったのはニコライだけでした。彼は君がいたから生き残れたんだ。敗戦者に身を潜めただけであの規模の現在から生き残れる者などおらん。命知らずのやつがそいつを引きずり出そうとすれば別だがな。できることをしたまでです。責任を果たすことと命知らずは違う。我々は生身の人間だ。撮影が終わればすぐ食事にありつけるミリタリー映画の主人公じゃない。君は以前部下の若者たちにそんなことを言い聞かせていたな。自分のことになった途端忘れたか。君は自分に厳しすぎる。この戦場に来てからは特にな。いつから君は優秀な部下だ。だからこんなことは言いたくないんだが、自分の能力が及ばないことに執着しすぎるな。我々にできることは多くない。ただの軍人に過ぎないんだ。その考えはいつの日か君を死に至らしめるだろう。気をつけます。注意。戻っていい。休める気分でないことはわかるが、とにかく他のことに注意を向けてみるんだ。それが命令だ。私の直属の上官としてのですか？君をよく知る者としてだ。はい、隊員。彼女が椅子から？普段なら理性も落ち着きもあるやつなんだ。だがあんな戦場から戻ったばかりでタイで生き残ったのは彼女と命からがら生き延びた若者だけだ。誰だってああなるさ。それに上位、話が終わるまでは離れた場所にいるよう言ったはずだが。何さ、彼女とは立場抜きに話せるっていうのに、私みたいな古なじみとはできないってこと？君は普段から軍紀を気にかけてもらえるといいんだがな。中隊長の件だな。ここにあるのは条件を満たした人物だ。上層部は戦果を重視して君を優遇するはずだ。悪いが他にも配慮して私の手が届かない場所に深入りしすぎないと助かる。さっきの椅子からも注意だよね。彼女の名前がないけど。彼女が待機状態になったのと君がこの申請を出したのがほぼ同じ時期だった。お望みならこのリストに入れてもいい。君が何を考えているのかわからんがね。彼女は君の前で軍人としてあるまじき一面を見せたばかりだ。副官にしようとでも思っているのか？考えてみただけだよ。あんな戦場を生き延びたら誰だってああなる。あんたもさっき言ってたじゃない。
アリョシャ、君が隠していたあの酒を持ってきたよ。ミシカさんが君が酒瓶を埋めた雪穴を探してくれた。彼にも分けてあげるつもりだったんだけど、あいつはウォッカを見る目がないからって全部私にくれたんだ。面白いと思うか？大酒飲みとして十何年も諭されてきて、今さら遠慮するなんて。君たちは以前こんなジョークを言ったね。私が心配のしすぎで過労死したら、私の墓の前で宴会を開いて私を復活させるって。でも本当にその日が来てみたら、墓の前に立っているのは私だった。こんなことは初めてじゃない。私が入隊したあの年、一緒に戦場に立った者たちは私の他に2人だけになり、似たような石碑の前に立っていた。あの頃の私はバカだった。意味のある死に方をしろと愚かな言葉を並べ立てて、みんなの心を奮い立たせていた。あの日、ひどい雰囲気だったのは多分私のせいだ。1年後には私と新任の隊長が同じ場所に立っていた。何か言いたいことはないかと彼に聞かれたけど、しばらく考えても答えられなかった。彼はそれでもいいと言った。私はいつもしかめっ面だから、急におしゃべりになったら墓の中のみんなは誰だかわからないってね。でもそれは整理できていなかっただけ。今日だって何を言うべきかなんてわからない。場所を開けてくれる？何年か前、うちの隊のみんなに墓参りの時には普通何をするものなのか聞いたんだ。みんな初めは何かを言おうとするんだけど、最後にはこう言う。特に何かしなくても死者に言いたいことを心の中で思えばいいってね。どうしてか考えたことは？あるよ。多分だけど、私がいつも喋りすぎだって思われてるからかな。ここに埋まってる人のほとんどは自分の結末を考えてから戦場で死んだわけじゃない。勲章付きの軍服を着て故郷に錦を飾りたい人、足一本を失ってこれ幸いと実家に戻されたい人、戦場に慣れたと思い込み未来に対して期待を抱く無鉄砲な人、いろんな人がごちゃ混ぜになったままドーンって笑えない肉引き機でここに送られるんだよ。みんな聞きたい言葉は違うのに一緒に埋められてるんだ。適当なことを言うと誰かの眠りを妨げるかもしれないから、心の中で念じるくらいにしときなよ。それはタイの誰かが言ったのですか？そう、その人の名前なら目の前の墓に書いてあるよ。望みは薄いと思うけど、栓抜きを持ってたりしない？あいにく持っています。部下に毎日せびられていたから
持ち歩く癖がついたんです。そちらの隊員も数日前のあの騒ぎに関わっているのですか？私たちは運よく最初に穴に突っ込む役目じゃなかったよ。状況をコントロールできなくなって上から派遣されたんだ。私はちょうど待機中だったからここに来たってわけ。第二戦車部隊。上には来るのが遅いって言われたよ。現在は森を荒らしまくってた。駆けつけたドライバーが現在の群れを蹴散らしたとはいえ、救助に当たるはずだった第一陣の装甲部隊はもうあんたに謝るべきかも。それが役に立つんならね。必要ありません。このような状況はより大規模な装甲部隊でも変えることはできません。こんなことを言いたくはないですが、私たちは運が悪かったんです。それで戦場の片付けを担当する第三陣だったのに、隊員はなぜ下に埋まってるんですか？彼は北西側から森に入った。第一陣の生存者の信号を受信したんだろうね。そして彼らの撤退を援護する途中、はぐれた現在に遭遇した。アレクサンドル。アレクサンドル・セルゲービチ・ソコロフ。知ってる？はい。いえ、あの夜、私は別の隊員の若者を担いで森の出口へと向かっていました。現在に見つかりそうになったけど、そいつは近くの砲撃の音に引き寄せられていったんです。当時、私たちの通信は全て遮断されていて、持っていたのは近距離の送受信ができるトランシーバーだけ。その中でこの名前を聞きました。残りの酒は確かに彼に捧げるべきかも。私が聞いたのは、彼があの日たくさんの人を救ったってことかな。彼はあんたとあの若者を救うために死んだんじゃない。少なくともそうとは限らない。それにね、彼は自分の死によって誰かが幸運にも生き残ったことを喜ぶよ。注意、縁って信じる？あまり信じてません。待って、私の階級を知っているんですか？私も昔は信じてなかった。ここに来る前、あんたの上官から受け取った経歴書を見てたんだ。繰り返し読んだけど、出発直前に見た最後のページにあんたの名前があった。そしたらここであんたに会った。だから今はちょっと信じてるよ。何の経歴書だったか聞いてもいいですか？戦車部隊の副指揮官の候補者だね。新しい副官が欲しかったから。私はエフゲニア、第二戦車部隊の中隊長だよ。さっきの会話を面接だと思っていいんですか？そうだとしたら不合格でしょうね。私だってバカではありません。キャンプにいる飲んだくれでさえ私を励まそうとしているのがわかります。それでもここに来る途中、道に迷うのではないかとさえ思ったんです。ペトロフ隊員は客観的に業務を評価する人ですが、今の私は軍人とは言えないというでしょうね。あと数日あれば自分のコンディションを整えられるかもしれない。だとしても中隊規模を率いた経験は不十分です。最近は現在の活動が活発になりつつあり、ここもいつ戦場になるか分かりません。もっと経験豊富なものを選んだ方が。現実的で冷静、冷たいようでお人よし、常に実行可能性を重視しようとするけど、目の前の事態には命を顧みず行動する。こんな人が軍人不合格だと思う？自分の性格がそうだとは思いませんが、
そういうものは適していません。あんたのことじゃないよ。ただ数年前こんな風にアレクサンドルを評価した人がいた。そして私はあの時彼に会えたことをラッキーだと思ってる。あんたのファイルなら全部見たよ。あんたが多数の死傷者を出す状況に遭遇したのは3回目だ。そしていつも持ち場を守りながら救助しようとしてる。だからまず聞いておきたいんだ。全ての後悔やくだらない噂話を客観的主観的に評価する前にどう答えるかを考えておいて。かつてはそれが私の命のターニングポイントだと思っていた。第二戦車部隊に加わり、大規模な戦場に駆けつけるとすぐに名を挙げて英雄になる。エフゲニアの副官、責任はなおも私の肩にのしかかり、共に戦う者が増えるごとに重みは増していく。でも少なくとも私はもはや一人でそれを背負う必要はない。両親に言われたことがある。心を強く持って努力と公正さを失わなければ戦場で自分の価値を見つけられると。カティア革命を経験した両親の口から出た言葉は冷静なものだった。私は何度もそれを信じようとした。少なくとも目の前で再び人生が砕け散るまでは信じようとしていた。おっしゃる意味がわかりません。文字通りの意味だよ、注意。自分の目で確かめてみるといい。すまない、ミスから。頭が